雑談です。1時間です。ハラセンということで始まりましたハラセンラジオ、陣内智則の面白い方原田専門家でございます。この番組は日々私が見ちゃったもの、聞いちゃったもの、食べちゃったもの、飲んじゃったもの、それから言っちゃいけないことなんかを話しております。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ということで、昨日は何をしたかと言いますと、夜に陣内くんのネタの撮影がありまして、それでルミネで行ってるんですけども、夜公演が終わってからだったんで、8時ちょっと過ぎてたかなからやっておりました。でネタを撮って終わり、当然ね、オリンピックの開会式がね近くであるんで、終わって楽屋でテレビを見ながら、あれこれひょっとしてルミネから見えるんじゃねっつって覗きに行ったら、ちょうどドローンのとこね、ドローンが見えましたわ。ビルに隠れてね、ドローンが見えましたけども、始まってしまえばみたいなことをね言っておりますけども、いや始まってしまえばなんですが、それはそれでいいとして、オリンピックね、開会式がどうだとか、国書の中でどうだとかっていう問題は置き去りにはできませんからねっていうのは、始まって楽しむ分にはそれは全然問題ないですし、選手の皆さんには本当に頑張ってもらいたいとは思うんですけども、それとこれとはまた話が別でね、こういろんな問題を抱えたままほったらかされたね、問題であるとか、ああいった問題は始まってしまったら、じゃあきれいに生産されるのかっつったらそうじゃないですかね。今後もというか、今なお現在進行形でそれは追求していかなくちゃいけないと僕は思って見ておりました。開会式いろいろ途中見ておりましたけど、なんだろうな、別に良くも悪くもね、あんなもんでしょって感じがしますよね、やっちゃえば、とは思いますね。っていうことをしておりました。で、見ましたですわ。見ましたのとこだけエコーかけます？見ました見ました。僕も見てなかったというか、テレビでは放送がなかったんで TVer で見つけた、諸事情まであと1時間という、これは MBS がやっている番組かな。 MBS の放送局は MBS とテレカナ、千葉テレビ、テレタマ、とちテレね、群馬テレビと限られたところなんですが、あれですよ、TVer で見逃し配信で見れるので、これはね、とても面白かったというか、諸事情まで1時間っていうタイトルでありますからね、それは諸事情までそれに至るまでの1時間の話なんでしょうということで、サムネもね、こうスケベな感じでね、いいじゃないですかスケベな感じっていうのがね、で1話目がカスタムドール愛好家のオフ会で出会った2人ね、工藤飛鳥さんと、臼田あさみさんが演じる2人がそのカスタムドールのオフ会で出会って、それで2人が常時なんて言ったらいいの、こうエロいことをするまでの1時間常時ね、ホテルに行ってことをいたすまでのそういった心の闇をこう人形にぶつけた者同士が人形でこう心を癒していた2人がそのオフ会で出会ってホテルに行ってという話だったんですが、これがねなかなか面白いというか、そういうスケベな感じもありながらなんですが、全くねこうことをしようとしないというかね、こうもっとなんていうんですかね、もう動物的にこうね
絡み合うのかといったらね、最後までこうお互い2人ともね、こう下着を脱がないままくっついてるっていうのは、あの描写はね、そこは俺は納得いかねえぞと思いながら見ておりましたけども、まあ毎回これなんていうか、いろんなそういったシチュエーションでもって展開していくみたいなんで、1話完結というかね、の全8話ですか、全部こうあらすじというか載っておりますけども、まあ楽しみながらね、どういう経緯で出会い、そしてその、成就までね至るのかみたいなのが描かれているドラマでありますが、まあ深夜ドラマね、最近はこうね、一時こういうなんていうんですかね、こういう激しめのというかね、過激なドラマってめっきり減ってたとは思うんですけども、最近になってまたこうぶり返してきているというかね、こういったこともちゃんとというかね、まあなんていうんですかね、こう世間一般的にこういうなんていうんですか、鬱屈としたというかね、鬱憤というか、こう溜まっちゃってるんだろうなっていうのを映してるんじゃないですかねって思いますね。本当にまあだからといってというかね、これで抜けるのかといったら、まあ抜けないですけども、まあそういったなんていうんですかね、まあなんだろう、深夜にね流れているとまあ手が止まるよなっていうドラマでした。内容はもう合ってないようなもんでね、内容はないよって感じで、ただただそんな感じのドラマでしたけども、もっとね、なんかもっとこうなんていうの、その過程をもっと丁寧に映してほしいな。もうそこからね、やるやらない以前のなんていうんですかね、こう過程どういなんか結構強引なというかね、そのオフ会のシーンもね、なんか一人、温泉リポーターでやってたことがあるんですよ、見ましたみたいな人とかね、強烈なキャラクターが出てくるんですけど、これなんかほったらかしのまんま進んじゃってて、なんかすごいもったいないなと思って見てたんですよね。だから2人のこう密室ドラマに味付けというか、そのオフ会でね出てくるんですが、もっとそこを丁寧に、なんて言うんだろうな、こうどうしてじゃあその2人が別のね2人でホテルに行くことになるんですけど、そこをもうちょっとこう丁寧にね書いてほしいなというか、そこが一番こうプロセスとしてね、難しいというか、難問というかね、そこのハードルが超えられるか超えられないかじゃないですか。だからそこをなんかもっと丁寧にね、やってほしいなって。もうホテルで行っちゃえば、まあね、そこから先はもうご想像にお任せしますでいいからね。その前段階でこうだったから、きっとあの2人は何もせず出てきたんだろうなとか、そういう期待の持たせ方でもってね、こう見せてほしいなと僕は思いましたね。だからこう考える余地を残してほしいというか、行間をねこう演じてほしいというかね、そういうのはちょっと思ったんですけど、だってねアダルトビデオじゃないんだから、そんなとこはどうでもいいですよね。と僕は思いました。で、何これは原作があるそうでね、MF コミックスフラッパーシリーズね、角川から出てるそうです。ニヤニヤが止まらない、様々な恋人たちの初エッチに至る1時間を切り取った前代未聞の恋愛オムニバスコミックス、1から3巻まで出てるそうですわね。なるほどね。コミックだったら丁寧に書いてるのが30分なんでね、結構すっ飛ばしてんなって感じがしたんですよ。なのでね、まあコミックだったらあれなのかなと思って見ておりましたが、まあ言ったらコントで言ったらほんとショートコントみたいなノリじゃないですか、こんなんってね。なのでもっとこうなんていうんですか、
オチへ向かって振りを丁寧にねしてほしいなと思って見ておりましたが、まあっていうかねいいんじゃないですか。こう文句が言えるのがドラマでね、その文句が言える、こう語れるっていうところがいいなと思って見ておりましたね。ぜひTVer で見逃し配信やっておりますので、ぜひご覧になってはいかがでしょうかと。コント諸事情ね、ちょうど時間とな諸事情ってね、諸事情の諸が初なんですね。だからそっちっていう諸事情じゃん、諸情事だ、諸情事ね、諸事情やったら違うね。ということでした。ね、そんなところですわ。はい。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ありがとうございました。